娘さんを僕にください。お父さん、お父さん、あの時お父さん怖かったな。そりゃ大事な娘を取られるんだからごめんなさいね。とんでもないです。お父さん、泣かせたら許さないぞ。はい。いい匂い。いらっしゃいませ。すごいいい匂いですね。ありがとうございます。こちらの香りはエレガントローズというオリジナルのアロマで、ホテルラスイート神戸ハーバーランドでも使用している香りでございます。ホテルラスイート神戸ハーバーランドは日本で初のスモールラグジュアリーホテルズオブザワールドに認定されたホテルで、世界中のお客様からすごいとこ来ちゃったな。おじけづいたの。ラスイート神戸オーシャンズガーデンはちょうどいいかな。ホテルラスイート神戸ハーバーランドの別邸でございます。ラスイート神戸オーシャンズガーデンでは8つのコースをご用意しております。やっぱり洋食だろう。実際にお召し上がりいただいて、和食も捨てがたいよ。オリジナルのコースを作っていただいております。チャペルなんだから洋食だろ。ラスイートコーベオーシャンズガーデンでは皆様に楽しんでいただける。お父さん和食派だよ。和洋折衷のお料理でご提供しております。それで和洋折衷で、こちらがチャペルルミエルでございます。うわー、綺麗綺麗。ありがとうございます。こちらのチャペルがゲストの皆様が着席されますと少し目線が下がりますので、新郎新婦様が神戸の海に立っているように見える設計となっております。どうぞよろしければ一度おかけくださいませ。 ありがとうございます。なんだか緊張してきちゃった。歩くだけなのに。これどう？こっちの方がいいよ。どう？うん。明日式なのに大丈夫？たまには体動かさないと。気持ちいい。疲れて明日寝坊しないでよ。分かってるって。近くに泊まれてよかったね。まあ朝ゆっくりできるのはいいよな。歩くだけなんじゃなかったの？ちょっと武者震いがするだけだ。やってよかったな、フラワーシャワー。必要ないって言ってなかった？金もなかなかよかったな。これも必要ないって言ってた。そうだっけ。和洋折衷はいい判断だったろ。寿司だよ。はいはい。うまい。お父さん、お母さん、泣かしたら許さないぞ。のぼるさんは、これはセーフだよな。お願い。ここで式あげてよかったな。そうだよ。初めて喧嘩あったね。珍しいこともあるもんだ。私でよかった？何よ。私わがままだよ。知ってるよ。わがまま全部できたろ。うん。毎年記念日にここに来ようね。わがままだな。
泣いちゃおうかな。ずるいぞ。